をさ燃やしてからさそっちに移せばいい。あ、つけて。これ貸して。もう貸して。え？僕あれかな。これに火つける。わかった。わあ、それつけて。じゃ言葉違う。今の。これ怖い。もういい。もうつけなくていい。分かった。もう無駄になるから。ほっといて。ほっといて。つけて。
れぐるっと回していい？いいよそうしていい？いいよ。この子たちね、椅子があればいいのに。